挑戦するのって簡単なことじゃない。でもそれを避けていたら今の自分以上にはなれないんだ。だからこそ変化に向かっていく勇気を持ってほしい。新しい環境や挑戦には必ず新しいチャンスが隠れている。たとえ失敗したとしてもそれは次に進むためのヒントなんだ。どんなに困難に思える状況でもそこで自分ができる最善を尽くす。たとえ今は